願いします。今日は暑いのせないようにしたの。はい。ナイスショー。そうだね。うん、いいのマスクしてるの。いいね。ららららら。うん、雪に来るな。うまい。うまい、ナイス。あ、ぴったり。パーチャンスじゃん。おー、出た。お、いった。うまい。ナイスオン。お、いいね。当たりそう。おー。ナイスタッチ。お、ナイスタッチ。はい。はい、ナイスイン。お、ナイス。じゃあ、パーパット。はい。早いんだね、今日ね。早いのね。うん。早い。お先。はい。真っ暗。はい。まあ、ボギースタートぐらいがちょうどいい。あんまり変わってきたら。そうね。分かってるね。分かってる。返したら。ね。入れる？はい。
イスボギー。うまい。ああ、おお。乗ってるからね。あんた、早くはなくね。早くはない。君のさっき乗った瞬間にと思ったけど、暑いですからね。はいかい。あ、雪だ。ナイスイン。こう来てるもん、風が。押されちゃうね。あ、止まった。よいしょ。よかった。おお。チャンス？チャンス。おお。おお。大丈夫だね。あそこで。あ、入った。おお。どうする？ナイスショット。おー、ナイスショット。ナイス。ナイスショット。ナイスショット。大丈夫大丈夫。ナイスショット。ナイスショット。ナイス。大丈夫。お、いい感じよ。いい感じよ。オッケー、ナイスオン。うん。こうだけね。ナイス。オッケーオッケー。お、いい、うまいね。お、ナイスオン。お、すごいすごい。けでいいんだよ。乗せればいいってやつ。乗ったじゃん。そう、乗ったじゃん。これで入れればパーでしょ。そう。転がしの技術。
ナイスオン。さあナイスオッケー。もうすげえわ。いやもう素晴らしいなんだそのさあうまい、おーナイス。はい。あー惜しい。はい。ナイス。途中で上りだよね。あ、下り。俺がねでしょ、うんほら。あんちゃん、ほら、これ錯覚だから。俺の下りなんだ。はい。はい。これを入れたらイーブン。はい、イーブン。ナイス。ナイス。あれだね。おお。いやね。オッケー。あ、ダメだ。跳ねた跳ねた。でもちょっと短くない？あ、ちょうどいいか。あ、まあまあ。うん。ダメだ。それで飛ぶ？やっぱり飛ぶんだ。うん。うん。思いっきり。うん。思いっきりそこまっすぐちゃんとあら、うまーい。ナイスオン。うまい。うまいね。ナイスオン。ナイス。あ、うまい。上手。おお。転がるね。いや、でもね、下からだからね。そうそう。ナイスパー。ナイスパー。あれ、俺マーカーをなくしちゃった。あら。お気に入りだ。あれ、置いてきちゃった。お、ナイスタッチ。お気に入りのマーカーない？俺が俺のマークで？どうしてる？
ナイスタッチ。はいナイスイン。入った。あーはいナイスイン。はいナイスイン。さあそうね。ナイスショー。ナイスショー。いいね。まっすぐ。ああいうの筋ってるっていうの？ナイスショー。ナイスショー。よく見える。見える？うん。ちょっと力入った。そうね。これを見れば、動画を後で見ればわかるからかも。多分俺と吉明はぷにょぷにょだからお腹をこうまず膨らませない。多分わかると思うよ。入ってないと。この二人ほんと力入れてねえなぐらいの感じの力感だから。ぷにょぷにょなの。うわー、ドライバーより飛んでんじゃない？うん。いやドライバーより飛んでるけど。全然って前ドライバーでしょ？昔の話。ドライバー持たないもんね。大丈夫、縮こまらず。おい、ナイスショー。うん、振ることない。はい、そう、それでいいよ、それでいいよ、マネジメント。僕はダメよって前回あれはよしあきナイス。あら道いいね。あー、いいよ、ナイスオン。あんな感じでいい。はい、うまい。これうまいよ。同じ段につけた。ある。難しいんですよここ。手前からがいいっすよ。お、うまい。ナイスオン。これが負のスパイラル。そうなっちゃうんだよ。結果 OK、ナイスオン。よかった。いや、でもいいところ。思うんだけどね、俺。OK でしょ。赤ちゃん。いいの？
ああ、ちょっと上り。ナイスパー。お、いい。お。上を狙わないとね、アマチュアラインですね。これも上を狙わないとアマチュアラインになっちゃいます。はい、ナイスイン。ナイスイン。ナイスショー。あれは乗った。乗ったね。ナイスショー。あららら。おお、ナイスショー。いいよいいよ、打ちやすいところ。そうだよ。これはね、そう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 。そう。うわっしゃー。ああ、伸ばしてね。うん、縮こまらず伸ばせよ。ママは左にやるときに最初こっちから入っていった方がいいよ。そこで直すと、うん、そうそう、そこから入っていかないと。この間と同じような6番手。うん、オッケーオッケー。すんげえ右向いてるけど大丈夫？右すごい向いてるよママ。こっち。そう、いいスイング。今ゆっくりとした。うまい。下くぐっちゃった。あ、なんかはい。
おお、高く上げて、お、キックして。はい。オッケー、ライソン。うまい。うまい。あ、ナイス。すごいすごい。おし。大丈夫。オッケー。あ、一回止める。いや、うまいよ。いいよ。あ下るよね。ー、ナイス。生ぐらいのところに行きたいもんだな。おお。今のでバーディーパットパー。パー。あ、パット。いいよ。おー、ナイス。ナイスタッチだね。はい、ナイスイー。それいい音する。いい音だね。来た。あお先に。あ。はい、ナイスパー。はい、ナイス。ちょっと上の方だな、カップ上。な、ほら、カップ上っていう意味が。オッケーだ。ナイスショット。いいよ。いい。うん。お、すごい。この風が止んでる。やんでる。ああ、おう。いいだ。力入ったもん。うん、あるある。ハーフスイング。おーし。うん。あ、ナイスキックしたぞ。
グリーンは吹いてるね。おお、スティンが出た。行くんだよあれ。低いんだよね。ナイス。やるな。ロブっちゃう。当たるな。オッケー。うまかった。そう。うまい。上り、下りが残っちゃったのか。いいよ。ああ、止まった。バウンドしてもいいから。ナイス。あ、それでいくのね。いいよ。うまいうまい。お、いいよ。ね。優しかったもんね。いいよ。いいよ。ああ、いい感じ。おお、ナイスタッチ。いいよ。ナイスタッチ。出る？来たね。取ってるよ。ナイスイン。どっちから行くかな。弱いかな。ナイスイン。そう。惜しい。ナイスイン。入っちゃったそれ。下下。今
風に負けない強い。うん。ナイス。うん。そうなんだよね。そう。そうなの。ナイスショー。すごい。すごい。わー。あれね、深いだ、深い。しかもバンカー手前。手前。2打目チャンス。そう、ここいつもまっすぐ向いてるって右向いてんだな。じゃあママのは極端すぎるんだよ。カート狙い。うん。磁石なんでカート狙ってるんでしょそうこれはいいショットなんだけど、風かな。飛びすぎ飛びすぎどうぞ。はい。オッケー、出た出た出た、ナイスアウト。おお、でもよいしょ。お、いいよ。お、ナイスオン。うまい。うん、いい。ナイス。うん、転がし。うん。あった？おお、よかった。でもよかったわ。うん。いい。うん。あ、いい感じ。いい、なんか
こすごい。何？金運が上がるような音する。そうだね。チャリンチャリンって音する。ナイス。じゃあ一応、はいはい。一応パーパット。はい。一応ねパーパット。はい。信じて打つ。うん。ナイスパー。ナイス。いや、それは大丈夫。そういうのはもう考えてないかな。オッケー。はい。はい。はい、ナイス。ナイスショー。いい。ナイス。いいね。乗った。嵐を呼ぶ男。そうだね。あ、また行った。ちょっとだけ。あ、でも。うまい。そうね。選択だったかな。うん。いやでも狙うしかないよね。なんかこの間もなんかその辺にいたよもうね。さあ、あんまり読みすぎず。読みすぎず。弱いかな。
弱いなーなんとなく今うんナイスタッチナイスインあれナイスパナイボ俺も次入ればボギーなんだないい音おいかな。さあどう読むか。うわーぶち込みやがった。さあここもうしナイス。あー惜しい。最後の締めがうわちゃんと分かってるね。はいナイスお疲れ様でした。